全員お疲れ様です。今日はまずいぞ。まずいっすか。とんでもないことが発覚しましたよ、視聴者の皆さん。はい。トラック積み込みでサボってる問題ですか。サボってる問題で、はい、この間隠し撮りしてみたんだよな。はい。たまたまそれが、はい、イケメンで、なんか俺も失敗したよな、ちょっとそうですね。携帯の、もうなかったろ。よくいなかったですね。携帯のこれ電波つなげて全部、はい、で iPad に、もうほんとあの Zoom とかのテレビ電話あるじゃん。はい。テレビ電話全部つなげて携帯隠しといて。まあでもカウンター結構ちゃんとやっとんな、あれ多分。やってます。すごいな。やりますね。たまたま僕が見た時は、うん、そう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 。あの視聴者の皆さん、ちょっと簡単にパッと説明すると、結局まあ仕事が終わってトラックに積み込みがあるんですよね。次の日の積み込みがあるんですけど、はい、まあ、それを、まあ、結局ベトナム人修正は結構頑張っとんのに、まあ、ある一部の日本人が、まあ、サボって車で携帯いじったりしとるというのは、はい、まあ、一回発覚して俺がまあ説教しに行ったんだよな、動画ネタでね。そうですね。まあまあもちろん、まあ、それだけじゃないところもあると思う、まあ、本当の仕事の工程見たりもしなかったし、はい、でもそれはチームだもんで、ね、いいと思うんだけど、はい、まあ、半分ネタのところもあると思うんだけど、はい、やれるときはやれよっていう話が、まあ、あるわけよ。はい。で一つ聞く、D でしょ。積み込みはやらないです。なんか動画、ハウスの中で見積もり作ったりとか、まあ、本当に作ってるか分かんないですけど。ちゃんとやってんの。まあ見とる感じではやってると思います。やってんだな。結局お前らが積み込みやってる時にリュウジは詰め所でな、見積もり作ったり工程見たりしてるわけだろ。そうですね。で俺が電話してもそうやって言ってるわ。はい。それ忙しいですよと。やってると思います。やってんだな。いや、なんか怖いですけど。ここに証拠があるんだ。証拠っすか。カンタの動画撮った時に、うん、あのカンタが撮っただろ、撮りに行った時に、はい、はいはいはい、外から、窓の外からあいつの席が映るところをカンの隠しカメラにして撮ったわけよ。はい。それ見たら驚愕だぞ。驚愕しましたね。これもうコメント欄荒れるの分かったんだけど、びっくりした。キリシャじゃん。嫌がらせとかなんじゃない。まあ別にあいつかわいそうとかどの子なんていいんだったら、はい、うん、別にかわいそう、俺がかわいそうだよ。本当ですよ。そうですね。本当です。でここにありますよ、動画が。はい。見んのはいいよ。分かってるな。本当に隠しだろ、確実なの。マジか。これ画面についた。画面の映ったな。ああ、これちなみに再生した。ああ、もうパソコンつけたところだね、ちょうど。何を見たの、これ画面まで見えた。なんか見えなかったんですけど、うん、あと、おそらく TikTok までは見えましたね。そう。ずっとリリースしてた。パソコン消えたぞ。30分か15分、ちょうどあれじゃん。10分に消えたんじゃん、はい、モニターがな。そっからもうつくことはないよ、最後まで。あ、一回つけますね。一回つけ、なんか誰か来た時に。それはもうこれもうよくやってるもう完全にこの状態よ。これあで、これで何なんだか TikTok かなんかな。多分上にスワイプしてる。あ、そうやったら TikTok だよ。漢字が確認できたんで。あー、女の子女の子見てる。うわっ、えぐい、あいつ絶対言うぞ、あいつ。指出して怒ったら、いや YouTube に研究してましたとか絶対。あー、なんか入ってた。違う、やべと思って。あー、ほらほら、やべと思って、画面変えとるやん、こいつ。やべと思って、メール変えとるやん。何行かない気にして。重症だな、これな。やばいっすね。また帰ってきた。あー、そうやって、なんかパソコンつけたよ、これ。なんか帰ってきたもんね、俺も。みたいな感じで。なんか出だし事やってるふうにしよるやん。出かけてきたの、お前か。いや。あ、僕。近く来たかな、なんか。あ、ほら来た。もう感じとんない、なんか来たなって。どうしたみたいな。あ、パソコンやってるやん、いつ。ほら、パソコンつけてるやん。誰これ。これベトナムですね、トゥですね。あーって書いて、どうしたーって書いて、はい、まあ、ぶっちゃけ前も分かっとるだろ、じゃあ詰め所で今日は絶対、まあそのはっきりは分からんけど、絶対に毎日ずっとはないなって。そうですね、毎日そんなにあるかって言われたら多分ないと思うんで。いいな、その分かるでしょ、はい、何やっとったんですかってなるじゃん。
で、それあえてお互いに言わん、お前は悪いよね。そうですね、うん、どんぶりごんぶりごんぶり。あ、パソコンやり始めた。あ、最後までやる。あ、無理しとるやん。何でもやってくれないじゃないか。できないのもないよ、だからお前。あなはい、ご苦労様。はい、死亡確定。うわやばいな。これやばいぞ。どうすんだ。どうすんだ。お前決めろよ。やめさせるんか、やめさせんのか。いや絶対にそれは無理っす。なんで無理なの。俺絶対やめさせる。そんなお前つまらんもん。つまらないぞ、職者のお前。そんな大きい話って。まだ。いい方向になると思います。これからやっぱだけどお前はあの話して終わりだろ。もう次からよくしますって。まあいいかな。もうケンちゃんもお前も酒飲んで文句は立派に言えるけど、はい、でそいつにももう言えるかな。仲いいもんだよね。それはちょっと違うやんって言えるやん。そんで終わっとるだろ。でもお前らけじめはついてないんだって。これきっちり降格させる。ベトナム人の下だ、はい、職長平で実習するな、勉強する。そうす。で、あれ、雑魚。それぐらい思ってたぞ、これ。一番最初のことだろ。挨拶できてないのと同じでしょ。そうですね。みんなが一生懸命するコメント。たまたま一日だけだったかもしれんけどな。はい。それは、俺はもう分からん。それ以上のことは言わんけど。これは重たいぞ。重すぎるっす。まあ、でもそれすら俺らは笑い話にするけどな。はい、それが塗り替え道場にいいと思うな。はい、まあ、やってみましょうか。はい、よろしゅう。元気にせしレモン飲んでます。元気にせしレモン飲んでます。元気ないでしょ、さすがに。見てみ、全然、だって俺車来たの分かってんの。あ、見てる見てる。ほら、目が死んでるから。目が死んでるから。お疲れ様です。話した。え、話した。はい、話せる今大丈夫。もうあ、大丈夫。見ちゃう。こっち座るな。元気ねえやエレイジョー。話した。どこまで聞いたの。聞かせて。全部聞いたっす。それ座る。おい、誰が悪いんだい。僕が 100% 悪いですね。まさか。またいい絵撮れたわ。ちょろっとぐらい携帯遊ぶか。最初から最後までだもんな。笑い事じゃねえぞてめえ。ほんとで、お前の意見聞かせたら。正直、まあ、考えとったら、うん、でも僕もそんなに言える立場じゃないんですよ。いや、まあ、なんか、うん、まあ、あの動画を見たら、まあ、リュウジ君が悪いってなるかもしれないですけど、うんうん、いや、リュウジだけが悪いわけじゃないでしょ。そうです、うん、やっぱりその指示とかもしんかったのも指示っていうか、まあ、リュウジ君なら何やってもいいってお前ら思ってるでしょ。そうですね。言えないから。ベトナム人、言えるやつには言って言えんやつには言わんわけだろ、まあ、言い方は考えないわよ。おい、ね、てめえ積み込みやれやって言ってたんけど。で、うん、ただそのあの日だけ、まあ、携帯触っとったって可能性もあるじゃないですか。まああるな、まあ、もちろん。そうですよね。うん、なので強くは言えなかったっす。ああやっぱりでも本当はやれる、やることはちゃんとやってるんで、ああやっぱ注意とかも食らいます。やることやってないから携帯自転だろ。みんなが住み込みやるときに自分だけ休憩所で楽しちゃうんだろ。やることやってんか。それ挨拶できんのと同じじゃない。これ一番大事じゃん、挨拶だ。仕事ができたら金持ってこいや。みんな偉いんか。対応悪いやつで、お前でもやめててくださいってなったんだろ。やめていいじゃないですかって。で俺もそれ反対しんかったろ、はい、お前も言っとったわよ。雰囲気壊すもんでって。お前言っとなかった。もうやめるとき別にいいんじゃないのって話がいいんじゃないのって言ったら、やめてけいいんじゃないですかって雰囲気変わすのなって言わなかった。お前言った方があるでしょうか。誰が雰囲気壊したの。ボルスボルスかな。楽しい。本当に楽しい。人の弱みにつけ込むの最高。いや 目が怖すぎる。目が怖いな。確かに目が怖いな。もうやばいだろ。どうなっていくんだこれから。
首か、ね、俺首にしろって言ったろ。いやそれはしてないです。なんでお前の権限じゃねえじゃん。いやまあ俺どんだけ仕事でいいよ別に売り上げ下がっていいから。お前も独立、ミッチと同じ系、ミッチでもそうだろ独立させたろ。お前らもそれ同じこと言ってるから、うん、まあまあ社長あいつはいかんくてこいつはいいの。いやそういうことじゃないです。同じことだ。酒飲んで酔っ払って暴れることとみんなが仕事しようのに携帯いじってることと同じだ。そうそう、やっぱりそのチームの問題じゃないですか。うん、やっぱどうしていくかも。じゃあどうすんだ、このままなかったことか、声かけて終わりか。もうやめようね携帯って、お前子供の遊び場だよ。そんなもん組織だぞここは。なんでお前甘いって言われるんだって。だからお前が招いたことだろ。そうですね、寺にあってお前にないもんだろ。お前らにあなくて寺に持ってるもんだろ、うん、それでああいいんだってなるやん。それはもうみんなにもあるわな、うん、俺もそうだよな。みっちり飲んで何か暴れてもあ社長いいんだって。寺かわいいしよう飲みに連れてくし YouTube で面白いからあいいんだってなっちゃうな。どうすんだ。どうすんだって答えろよ。どうすんだ。 YouTube 史上初の説教だぞこれ。ガチ説教だぞこれマジで。ガチ説教だなこれな。どうすんだ。気持ち入れ替えるしかないです。分かるの、気持ちなんかいらんわ。その気持ち入れ替えるって何なのって行動で示すしかないの。謝ったら済む、謝ったら許しちゃいいよ別に。許しちゃいいでどうしていくんだってことよ。だから俺は積み込みやった方がいいと思うよ。俺はお前がやったことねえだろ積み込みなんか。いやあります。いやそれ多少はあるけど。みんながそういう表現だろ誰に聞いても、まあ、リュウジ君はやんないですよね言ってもって、昔からそういうですよねって言うがや。じゃなくてやっぱお前が率先してこうやってみんながちょっとお前がやったことで積み込み変わったねぐらいやるのが筋じゃないのって、それがじゃあ誠意を見せるじゃないんですか、うん、と思うよ。でやっぱりやって学ぶこといっぱいあると思うわ。みんなの反応も変わってくるだろうしと思うけどね。それでお前変わらなかったらもうただのクソだよ。でもそれお前ももういい年こいて大人じゃん。いくつや。30だろ。でもまだ30とも言えるね。まだ今なら失敗できるんだから。でもそこでまた俺は謝って許される組織だったらお前も成長できんし、で俺も多分塗り替え道場の足場班っていうのはいつまでたっても俺がああでないこうでないって言ったり数字見たり、でそれさらにこれからじゃあここを資材満タンに埋めて1億2億使ってね資材買ってやれるような責任者おらないと思うよ。叩かれても俺はミッチ戻すよ。殴ってでも戻すよ。あいつに2万5000円上位払ってでもうちの社長やってくれって言うよ。そうしないとできないじゃん。それは俺の意見。それどうなの。お前が決めることじゃない。お前も考えなきゃ。お前ら2人で決めなきゃことだけど、もちろん重たいか。かつてないほど重たい。お前手だけ震えさせるなよ、はい、とにかく。とにかく手だけは震えんようにしとけよ。そこだけが唯一お前の仕事だ今日。どうすんじゃい。まあ行動で示すしかないですね。なろう、うん、するしかないよな。謝るなら誰でもできるな。やれよ。はい、俺もそうだよな。やっぱ甘くなって会社も数字何千万と損したわけだろコロナで。であれは俺じゃあもっとピシッとガチガチにやっとって上に席があって、またあんなジムにもなってないだろうし、あんな営業にもなってなかっただろうし、うん、ミッチもそうじゃね。多分俺も甘かったからあいつがあそこまでなっちゃったら、で俺は厳しいやジャッジしてあいつの今すごい成長の途中段階でしょ、うん、でそれはいつとか何とかは分からんけど、まだまだここでやりたいと思うかな、うん、それから独立するって俺は手だと思うよ、うん、どちらやか、うん、でそれでお前も負担になるかもしれんけど、まあ、まあそれは社長なもんでやるしかないよね。社長にやりたいなんだお前らがみんな。
それは一時のことだろ、1ヶ月2ヶ月だからその代わりに人育てなかわけだろ。もうカンタやっとったぞ、隠しカメラあいつも設置したでな。なるほど、そうそうそう、あいつやっとったぞ、本当やっとったぞ、うん、なあ率先して本当に俺は隠れとったよな、まあ、ちょっと失敗したけどな、はい、もう一回考えて持ってこいよ、まあ、動画に最後までそれは出せんかもしれんけど、まあ、視聴者 もう今イライラして、まだ俺が偉そうにしようことをイライラしてもうコメント欄荒らしまくっとるだろうね、まあそろそろ止めとかんとえでもそういうこと、うん、それは別に俺、まあ、あの視聴者に好かれたくてやってもらえて、これが本当の現実だし次の世界行けるやつって俺そこだと思うし、うん、それも蔓延する、それがで寺が暴れてる時ってみんなもなんか酔っ払ってもういっか寝坊してもいっかだったらあいつが寝坊するからだろ、違うだろ、であいつがおらんくなって変わったいいとこもいっぱいあるじゃん、そういうもの知ってるし、どうですか、そうっす、見てるんですかね、いい経験じゃないですけど、うん、これから変わっていけばいいなっていう、リーチが上からメッセンジャー、全員全員上からメッセンジャー、まさか上からメッセンジャー、リーチくれたらいいね、こいつも今日おとなしいもんな、違うっすよ、あ、みんな、いや、そうです、うん、やっぱこの動画を見てみんなも全然人間だもん、ああ、それそうそう、なんか失敗したことを責めてるわけじゃない、ただ成長、次のステージに行けよって、まあ、そういうことでしょ、ね、まあね、たまたまだったら本当じゃないよ、一時だったかしらまた、でもいい絵撮れたわあれ、最初から最後までだもん、バカな、いい絵したっすよね、まさかだもんな、あれな、あれ携帯いじったっつったら、いや、それだパソコンいじってないですって言ってマジかってなって1時間半だぞお前うわぁ、視聴者の皆さん、まあこのね続きまた話に出るか、まあそれもまた、それもまた成長物語になってくだろうし、ミッチーのね今のあの続きもそうだよね、やっぱクソみたいな人間あったけどちょっとずつ成長して、まあ俺もそうだよね、もちろんクソだし、まあ今でも完璧でもないし、何か見える形にみんなに見せて、なんでお前が教えたらいいし、でそれは大変なのは別だけど、でも積み込みやって、まあ、ある程度片付いてからな、終わりがけにこっち入ってくるならいいじゃん、うん、いいんじゃないですか、何納得した、どうやいいか、はい、それで、うん、まあこれが、まあ、リアルだよな本当の、うん、まあ、リアルじゃない、まあ、こいつが悪い、リュウジが悪いだけでもないし、お前のアンチコメント絶対あるな。あって、まあ、もう使うじゃん。だから、そういうものだって。それはでも今まで十何年間頑張ってきて、10年間か、もううちで。10年。な、まあ、足場班を作った人間だな。それは昔の方が大変だと思うよ。11時でリフトを、わーって言ったもんな。はい、今日は以上、その動画になります。また、ね、あの、塗装屋さん、まあ、塗装屋さんは見てないかもしれないけど、あの、ヤギ塗装のマッチングと、求人マッチング今今日6月17日、まあ7月1日にはもうプレーオープンみたいなし、まず無料で全部使えるようになってますん で本当にお金もらえるっていう状況になったら、まあお金取ろうと思ってますんで、ぜひ登録して、まあ、1回使ってみてください、よろしくお願いします、そうだ、またね、元気ないなこいつ、さすがに元気ないな元気ない、元気あるっす、そう、元気でおとなしくしてるから、しょうもんしょうが。そう、で、社長に会うの気まずいわと思ってた。いや、全然そんなことないですよ。そう、つくな、お前。あ、いや、こいつに腕のものを持ってたんですよ。何もよかったの、何もよかったの、今日も朝も普通に撮っとったよ、普通に何もよかったの、でも、まあ、ショーに言われて、あ、これだなと思って、ちょっと繋がった。